ます。4時40分です。これから準備して出発します。静かこれをね行くんです、横浜に。ここでもダメで、岩の精密の計算っていうのもそこに取れます。岩の精密の。僕の YouTube に出ますので。見てください。YouTube で京都府ガーデンっていう映画出ますので。今日はその